はい、皆さん、こんにちは。ノッツオでございます。ということで、今回ですけどね、こちらの作品やっていきたいと思います。後半の時間というタイトルですね。こちら、フリーゲームさんのところに、フリーゲームですね。フリームさんのところにありましたフリーゲームでございますと、なんかパッと出てきたものだったんですけども、まあ、やっていきたいなと思います。何これ、初めから続きからごちそうさまっつうのは何なんだろうね。ちゃんとこのご飯の時間に沿ったような、あれが、表示になってるってことかな。ということでやっていきたいと思います。初めからですかね。ごちそうさまは多分、これが終了するってことかな。まだ何も食ってねえところで、ごちそうさまするのも尺なので、初めからやっていきたいと思います。じゃあ行きましょう。初めから。珍しくね、キーボード操作のゲームというか、フリームゲームって、なんだろうか、コントローラーでできたりもするんだけど、コントローラー接続してもできないっぽいんで、今回はキーボードでやっていきたいと思います。珍しくキーボード。8。はてなはてな。おー、いくら暇だからってずっと寝てるのもどうかと思うぞ。母さんか。今日はいい天気だぞ。そうだね、眠くなっちゃうよね。で、神奈月、また勝手に窓開けて、寝てないで遊ぼうぜ。あ、ごめん、神奈月。今日は、戸塚様に話があるって言われてた。忘れてたのか。まあ大丈夫だよ。戸塚様すごく優しいし。俺には、あまり喋らない堅物に見えるけどな。そんなことないよ。ま、呼ばれてるんだろう。早く行きな。じゃあな。神奈月に八に戸塚様って何なんだろう。うん、バイバイ。一体俺は何なんだろうか。俺はご飯食いただけなんだかな。おー、あららぎ小読みみたいな感じだな。すごい。埃をかぶってるな。しばらく読んでいない本。剣玉みたいある、これ。剣玉、俺はお手玉の方が得意かな。よ、さっきまで読んでいた本。これはドラゴンボールみたいな。これみかんだね。俺は食べないけど。あーってことかなるほど。少しテレビを見てみようか。あ、セーブ機能なんだこれ。あ、おもろ。テレビにセーブ書くんだ。電話とかよく見たことあるけど。あー、お腹すいたな。セーブ書いたよ。オッケーオッケー。戸塚様が予習しときなさいって。あー。この間はもらった本。めちゃくちゃ本があるな。明かり綺麗だね。こっちに行けばいいのか。あー。なるほど。え、これ何このおばちゃん。ハチ。エイコさん。あら、ハチさん嬉しそうね。うん、今日はいい天気だなーって。そうね。こんな日は外でご飯を食べたら美味しいでしょうね。うんうん。そういえば、戸塚様が部屋でお待ちになってるのよ。あー、そっかそっか、行かなきゃ。あー、戸塚様ってのはどんなのか、見てみたいな。美味しく食べようか、噛まずに飲み込まないし、塩胡椒はほどほどに、お菓子。食べるときのお菓子。だって。お菓子っつったら、ご飯の前に食べがちなお菓子だよね。こっちはいけない。窓、暖かい日差しだ。あ、いけないんだ。なるほどね。俺は正しかったか。こっちは？お風呂場に用事はないよ。お、一直線なのかな？調べるところが少ないのはありがたいな。と、俺は思ってる。写真、窓が閉じ込められてるみたいだよ。鳩時計みたいなよ。鳩時計のとこにカーソルを合わしたい。今何時だろう。カレンダー、今日の日付はと。あ、これがトツカ様やな。マジ。トツカ様。また忘れてたのか。ごめんなさい。まあ、こうしてちゃんと来ているのだからよろしい。はい。今日は天気がいいな。そうですね。今日は天気もいいし、神社に行こうか。神社ですか？あちは初めてだろう。はい。そうと決まればすぐに準備しなさい。はい。勉強が終わったらすぐに。神社が楽しみかも。新しい服どこにあったか、英子さんに聞いてみよう。英子さんは道中にいた人だね。
今は戸塚様に用はないかな。あ、戸塚様に会いに行けない。調査だよ。鍵がかかってて入れないね。大事な本がたくさんあるみたい。ああ、なるほどね。書斎が近くにあるからこそ、自分の部屋にあんだけ大量に本があるのは納得だな。なんだこれ。やべえの置いてねえか、これ。ゴム置いてないこれ。大丈夫？わかんねえ。なんだこれ。A子さんとしのさんの靴があるよ。靴かよ。これ誰の部屋やねん。なんだかんだで来たことないかも。空の写真好きだよ。空の写真？何かの症状？ちょっと昔の写真。少し焦ってるね。あ、本出しっぱなしだ。ふわわわって感じの明かり。ああ。これがビビったな。洗濯物これ。傘がいっぱいだな。傘か。外に出る必要はないかな。まず準備しようって話だよな。なんかあまり綺麗だと美味しそうかも。なんなんだろうあれ。食べられるものとは思えないな。あ、A子さんこれだっけ。A子さん新しい服どこにあるか知ってる？服？どこか行くの？うん、今日神社に行くんだ。あら、ハチさん初めてよね。うん、ちょっと楽しみだな。あらあら、じゃあ綺麗な服を着ていかないとね。うんうん。服なら今に置いてあるからね。いつもありがとう。いえいえ、ハチさんを大事にするのは当たり前のことだからね。家政婦さんの鏡だな。うふふ。家政婦は見た。今ってとこだよ。これは俺の部屋だから、今っつうのはさっきいた場所かもな。服ってさっきかけられてたやつじゃの。あ、これ、ああ、なんか待て待て。今ってか、風呂場に来れた。なんで？鏡に俺が映っている。洗濯物が入っている。おいおいおい、俺もうすぐここ行きたかったんだよ。風呂場。まだお風呂の時間じゃないよ。ここの窓開けづらいんだよな。シャンプーなどが置いてある。お風呂マットみたいなのあるな、これ。まだお風呂の時間じゃないよ。なるほど。なんで急に入れるようになったんだろう。お疲れ様。戸塚様は、どうだろう、書斎も入られるようになるからね。つまり今はここだ。これでしょ。なんだかんだで来たことないかも。え？今はここじゃないのか。あ、またこの黒くなってる場所が部屋か。なるほど。あ、これだ。新しい服、これかな。新しい服を手に入れた。おーい。神奈月。から現れたんだ、てめえ。カナズキまた勝手に縁側から入ってきて。あれ、話が終わったと思ったから来てみたんだけど。終わったよ。この服。今日神社に行くことになったから着替えようと思って。ああ、なるほどな。うん、神社って初めて。そうだな、お前初めてだよな。カナズキって神社の子って言ってたよね。どんな感じ？どんな感じって言われても、俺んちだとしか。家か。まあ俺ん家に来るってだけじゃん。そんな構えんなって。え、構える？緊張してるっぽいじゃん。俺緊張してるの？だっていつもより饒舌じゃん。それは楽しみだからじゃないの？そうか、そういうもんなのかね。そうだよ。まあここで食べてても仕方ないし、俺家で待ってるわ。なんか友達っぽいのに、この神奈月くんの家に行ったことなかったんだ。初めて来たばっかというか、ここに来たばっかなのか、このハチは。うん、待ってて。じゃあな。神奈月。起こしに来たおさなじみな感じがあったけどね。お昼くらいだよ。何の髪の毛なのか俺にもわからない。少しテレビ見れば見てみ、あー、セーブか。まあ、一応かますか。お腹すいたなー。セーブし終わるとお腹すいたなーって。あ、またドラゴンボールあるこれ。俺、みかんは好きでも嫌いでもないかな。でも美味しそうに見えるよ。みかんは俺好きだけどね。カラフルなコップって、舐めたら味がしそうだけどしないんだね。確かに。太陽の明かりも月の明かりもいいけど、こういうのも俺は綺麗だと思うな。赤かったり緑だったりね。街灯なのかこれは。
あと扇風機、赤羽で蚊取り線香ある。わーらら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 らあー。しがちよな。虫取り線香、俺は豚の入れ物があるやつが好きだな。あー、キューピッドじゃ、キューポットかなんかあるよね。たとえ線香じゃなくて、コンセントでやるやつね。あったわ、うちにも。豚の。神奈月どうやって入って、どうしたのあの人。少し時間があるから、ちょっとだけ本読む。あー、こっちの部屋行ってみたいな。お料理してるみたいに邪魔しちゃ悪いよね。他の場所は？今はとつか様には用はないかな。本読むって書斎に？あかんわ。自分の部屋にか。洗濯物とかは？あー、特に変わりなし。急に風呂場に入れるようになったのはなんかあるような気がするんだよ。読みかけの本、これかな？勉強は面白いよ。埃をかぶってやる。しばらく読んでいない本。あ、ここか、枕元にあれ、これか。さっきまで読んでた本。戸塚様が予習しな、しときなさいって。あ？本が読めない。本ってどこで読むって。あ、あちこちに本を散らかしすぎだな。これは違うのか。何をするっつったっけ。出ちゃいけないんだっけ。一回外出てみるか。外に出る必要ないが。わ、本出しっぱなしだ。関係ない。あ、箸。あ、A子さん、書斎に行きたいんだけど、今から？少し新しいのを見とこうと思って。勉強かね。興味があるだけだよ。それに、お立てても何も出ないよ。出るのはこのアホ毛みたいなのをあげよう。うふふ。あら、褒めるとやる気が出るのよ。なるほど、確かにね。はい、書斎の鍵頑張ってね。ああ、書斎の鍵を手に入れた。これはセーブちょっとかましに行こうか。さあ、書斎の鍵ゲットしたんでここ行きましょう。鍵を使った。いや、勉強しなさいとか勉強するっていうから自分の部屋で勉強するもんかと思ったけどね。たまたま A 子さんに話しかけてよかったぜ。ああ、なんで出ちゃうの？出ちゃいやんよ。後で読もうと思ってたんだけど、しまえばよかったかな。ちょっと難しいかも。俺は片付けた方がいいかも。本そのままにしたままだった。貴重な資料が詰まってるよ。片付けたいけどね、資料もそのままにしちゃった。ああ、書斎にこれ転がってんのは自分が読みふけったやつってことか。なるほど。あ、これは戸塚様の一押し。空の写真は俺が好きだから撮ってもらってるんだ。こう見えて、中は豆電球。今日は料理の本読もうか。ちょっと待てよ。待て、戻す。やっぱり他の本にしよう。さすがに本は散らかしすぎかも。読んでみるか。料理の本なんだ。美味しく食べるのって大事だよね。その方が食べられても嬉しいんじゃないかな。30回噛んだ方がどうたらこうたらってやつだよな。そろそろ出かける準備しないと。なんだろう、いい匂いがする。なるほど。これは関係なかったんだ。記事を勉強してたまんま。もう読むことはないのか？これ以上読んでいたらいつまにか夕方になってそう。ってことは、調理場的な場所ここだね。お料理してるみたい邪魔しちゃ悪いよね。戸塚様あかん。今は戸塚様に用はないかな。なんで？ハチさん、いいところに。戸塚様。どうかしたの？出かけるって言ってたからお弁当があるのよ。お弁当？そう、台所に行ってしのさんから受け取ってね。うん、わかったよ。なんだ。お弁当だと。まず俺は自分の部屋に行って特に何もないか。変わりはないか。お弁当もらいに行くか。待て、風呂場変わってねえだろうな。ここだけなんか何ももらってないもんね。なんで風呂場が開いたのかもすらわかんねえ。この家政婦さんと一緒に入れってことか。しのさん。お、双子っぽいけど。これか？持って行ってもいいかしのさんに一応聞こう。
コップの中にはお水。ああ、こら、遊ばないの。はーい。かわいい。包丁、危ないから触らないでおこうっと。ねえ、お弁当のおかず何？内緒よ。ええー、教えて。いやいや、教えたくないの。ケチ。ケチで結構。卵焼き、秘密って言ってるでしょ。ケチ。怒った。おやつさっさと持ってく。はーい。めちゃくちゃやりとりがほのぼのすんな。師匠さんが掃除してるから、ガスコンロはきれい。持ってる冷蔵庫は。冷蔵庫の中には、はぁ、おはぎだ。師匠さん食べる予定やな。お、弁当をゲッチして、転んで落としたりしないでよ。落とさないよ。しっかり持つのよ。また任せて。食べ物を粗末にすると、地獄に落ちるんだからね。じゃあ、俺は大丈夫かな？ま、ハチさんは粗末にするような子じゃないし、当たり前だわね。うんうん。じゃあ、さっと行ってきなさいな。行ってきまーす。お弁当を手に入れた。ありがとう、しおんさん。行ってくるよ。とつか様を待たせるんじゃないの？さあ、ということで、とつか様のとこ行ってみるか。セーバーかましたぞ。あれ？いなくなってる。でも、探索できるようになってるから見るか。高そうだから触らないでおこう。とつか様は夜明かりをつけないで寝る派だって。やっぱり高いのかな、こういうの。豆電球なしでか。俺にはわからないかも。ずらーっと古い本が並んでいる。難しい本だな。とつか様は扇風機あまりつけないみたい。とつか様やっぱり少しおちょこちょいだよね。これじゃないと俺のこと美味しく料理できないもんね。危ない危ない、やっぱり神様には美味しく食べてもらいたいから。あら、準備が整ったのね。ちょっと、ようわからんねやけど、なん、俺刀持ったらいきなりなんか話が進んだんだが。はい、今までありがとう、エコさん、シノさん。当たり前よ、ハチさん。うんうん。ご飯は粗末にしちゃダメだよ。いってらっしゃい、ハチさん。うん、ありがとうね。旅立つ。遅かったな。すみません。あ、トツカ様忘れ物ですよ。はい、これ。ああ、なるほど。すまないな。トツカ様は、おっちょこちょいですね。そのような可愛いものじゃないぞ。ボケてきてるよ。ボケてきてるんだろう。ふふふ。トツカ様はボケてないと思います。わからぬぞ。さあ、新鮮なうちに神様に届けなければ。喜んでくれるかな？大事に育てたんだ。当たり前だろう。はい。トツカ様、今まで育ててくれてありがとう。お礼を言ってもトツカ様はこちらは見なかったけど、俺本当に、エイコさんにもシノさんにも、トツカ様にも感謝してる。俺を育ててくれて、今まで生かしてくれて、俺、神様のご飯でよかった。俺を選んでくれてありがとう。ご飯の時間。神様のご飯。あれ、終わったのか。ああ、クレジットか。エンディング入っちゃったっぽいね。どういうことなの？俺は食材だったのか。ハチで想像する食材なんだろう。ハチの巣エンディング。あ？ハリリリーンって言わなかった。はい、ということで、ちなみにこれエンディングがね、3つあるらしい。さっきのが1つのエンディングだとしましょう。で、俺さっき刀をなんか触ったら、変わったので、まあちょっと一旦このまま行ってみるか。このままで変わるかどうかわかんない。通って出てるわ、通って。はい、通。話そう。トツカ様お待たせしました。いや、それほど待っていないよ。トツカ様これ。ん？弁当か。はい。シオさんが張り切って作ってましたよ。だったら礼を言わなければ。そうですね。いいな。俺も食べてみたいな。
何が食べてみたいんだ。やっぱり卵焼き。ふわふわしてて美味しそう。確かにうちのしおさんの卵焼きは絶品だな。やっぱりですか。ずっと美味しそうって思ってたんだ。これも美味しく食べてもらえるのかな。君が喜ばれないわけがないだろう。よくわからないけど、愛情を込めて育てたのだから大丈夫だよ。そうなんですか。戸塚様に連れられるままに道を歩いていた。そんな話をして、やっぱり卵焼きを食べたいなぁなんて思っていた。見るだけで美味しそうなんだから、きっと食べたら美味しいんだろうなって。神様のご飯なら、俺もそうなのかな。なんとなく連れられながら、そういえば空の下に出るのは初めてなんだって気がついた。空気が美味しいなって思ってちょっと頬が緩んだ。ああ、外歩くのって楽しいんだな。ご飯の時間、好きなご飯だ。これ2個目のエンディングだね。さあ、ということでエンディングが偶然にもね、2つ回収することができました。要はこの弁当を届けて見られるエンディングがさっきので、で、さっきこの戸塚様の部屋に入って、なんか刀みたいなのを取ったと思うんだけど、それを触ると、またなんかエンディングを迎えると。で、なんかもう一つなんかナイフ的なものがあったような気がするんだけど、それがどこだったかなーって話だな。この人にちょっと話すか。最後の別れだし。お掃除、お掃除。この人なんだっけ？ A 子さんか。着替えようかな。あ！エンディングが変わるかも。金月いるかな？あれ、珍しいな、お前から呼ぶなんて。うん、俺思ったんだけどね。神社に行って食べられても、ここで金月に食べられても同じかなって。あと、俺も食べてみたいんだよね、ご飯。戸塚の弁当を食べちゃおうってか。そういうこと。お前、新鮮じゃなくなっちまうな。そうなのかな、やっぱり。似合ってるじゃん。ありがとう。神奈月は俺が、新鮮じゃなくても、俺を食べてくれる？あ、俺は残したりしないから。よかった。じゃあ、戸塚とかが来る前に弁当を食べちゃおうぜ。ああ、神奈月も食べる気なんだ。一人じゃ全部食べきれないじゃん。卵焼きいただき。あ、卵焼きを独り占めしようと思ってたのに。うふふふ、甘い甘い。まったくもう。え？ご飯楽しいなって俺は思った。美味しいな。ご飯って美味しいんだな。神奈月も俺を美味しく食べてくれるかな。神奈月が神様でよかった。ご飯の時間、初めてのご飯。俺は一体何なの？はい、ということでご飯の時間をやらせていただきましたと、エンディングはね、書いてある通り3つちゃんと回収できたと思いますので、これにてこのゲームの実況を終わらせていただくんですが、どういうことだったのかな。神様のご飯に俺はなったわけだ。この人は食べられるために生まれてきたわけだ。でね、でも人間なのか人間じゃないのかっていうところなんだよね。でもその神奈月っていうのが神様で、俺は一体何なんだと。神様にとっては俺は食料なのかな。あ、なんか食べるとか言ってたからちょっと物騒な話だよね。いや、供物として俺身を捧げるってことか。でも人間だとするなら、ご飯食べたことないとか、そんなことありえないと思うんだよね。だから何なんだろうと思って。ご飯食ってまうと新鮮ではなくなるらしい。神様にお供えするときにちょっと汚れが入るんだろうな。まあいろんな塩分やら糖分やらを摂取してしまうから、神様がどうたらこうたら。でも神奈月がちゃんと食べてくれるって言ってくれたから、まあ一緒に早弁したわけだ。戸塚様の弁当早弁して、まあ、その後神様に食べられましたよってことなのかな。よくわかんないけど、そういう感じです。はい。ということで今回はね、ここまでにしたいなというふうに思います。チャンネル登録と高評価お願いします。どうしよう。